今週のテーマ、今週のテーマはね、これだ、シャピーン、幸せマインドの作り方、自信のつけからやる気を楽に出していく方法っていうことについて今日はお話ししていく予定です。で、まずですね、自信のつけ方なんですけど、第一のポイントは、自信っていうのはそこまで大切じゃないっていうことを皆さんにお伝えしたいんです。ちょっと誰か今僕が言ったことをノートで書いて、ノートじゃないけどコメントで言ってくれれば嬉しいです。自信っていうのはそこまでは大切ではないことだって僕は本当に思いますね。ちょっとですね、僕あの先週ですね、すごい仕事をやったんですよね。ちょっとまだ仕事については言えないので、ちょっと何をやったかっていうのは具体的に説明できないんですけど、僕がやったことがない、ちょっとすごいメガ的な仕事をやったんですよ。大手企業的な仕事を、ちょっとお手伝いさせていただいたんですよね。で、自分が本当にやったことがなくて、ちょっとすごいビビっていたところがあったんですよね。で、その時僕は本当に夜が怖くなって、この仕事本当にできるのかなって、自信が欲しいなって思ったんですよ。で、僕ちょっと自信についてお話しさせていただいているので、自信っていうのは実はやった後につくものなんですよね。ね、自信っていうのはやった後につくものなんですよ。で、どういうことかっていうと、自分がやったことがないっていうことは、心理的に僕たちの扁桃体っていうアミグダラっていうところが結構関係が出てくるんですけど、やったことがないっていうのは、ひょっとしたら今より悪くなっちゃうかもよって、自分が死んじゃうかもよっていう、この体、脳が自分の身を守るための防衛システムの一部なんですよね。ね、新しいことをやると悪いことが起こるかもよって、だからやらない方がいいんじゃないっていう、そのような防衛システムだと思うんですよね。で、それを理解すると、なんか新しいことをチャレンジするときに必ず自信はないんですよね。論理的に考えると、自信っていうのは何回かやった後に、経験がついた後に身につくものなんですよね。やったことがないのに自信があるっていうのは、その想像の自信なんですよね。ね。だから、その自信のタイプっていうか、ね、やったことがないのに自信があるっていうのは、it's a state of being。まさに自分のマインドが、のフォーカスをどこに当てるかなんですよね。何を信じるかなんですよ。ね、だからやったことがないんだけど大丈夫だっていうのが本当だっていうことを信じていたら、不安を感じていても行動は取れるんですよね。で、論理的に考えると、不安っていうのを感じないっていうのはおかしいことなんですよね。わかります？新しいことをやるときに不安を感じるっていうのが普通なので、もし不安を感じたらそれが当たり前。だから自信はなくても行動は取れるんですよ。ね。そうすると、このレジスタンス、やりたくないな、怖いなっていうのを冷静に自分の人間の脳を使って、このニオフロントコルテックスね、この爬虫類の脳とかじゃなくて、後ろにある方の危ない、逃げる、戦う、耐えるっていうことじゃなくて、人間的な脳を使って論理的に、やったことがないから自信がないのは当たり前だよねって言って、それを信じよう。大丈夫なんだって。で、最初からうまくいかなくても大丈夫なんだよって。最初からうまく100点満点取れる人はいないから、自分もちょっとミスしても自分を許してもいいから、自分ミスしても大丈夫だよっていうのが本当なんだって信じた瞬間に、不安を感じていても行動が取れるようになってくると私は実感しています。なので、自信をつけた後に行動を取るっていうのは、マジ論理的に逆なんですよね。まず行動があって自信がつくんですよね。ね、自信が最初にあって行動するっていうのは論理的ではない。たまにはそういう時もあるんですけど、普通に現実的に考えていくとそうじゃないんですよ。自信っていうのはやった後についてくるんですよね。じゃあどうやってね、自信がなくても行動を取っていくかっていうと、ちょっとやる気に入ってくるんですけど、幸せマインドなんですよ。ね、これ前回のビジョンプログラムのウェビナーでもちょっと最初にお話しさせていただいたんですけれども、ちょっとウェビナーのみんな、ちょっとまた繰り返しの話になっちゃうかもしれないんだけど、ごめんね。ね。大切なことは、何が本当なのかって信じることだと思いませんか？
例えば僕が好きなことを仕事にするライフコーチになりたい、こういう夢がある、自由に働きたい時間で働いて本当に自然の中に行って瞑想したりいろんなことを学んで、こうやってビデオカメラがある環境で、ね、アメリカとかで世界を回りながら、ね、なんかすごい幸せで働きたいっていうことを、ね、僕はグレー企業みたいなところでいた時に願っていたんですよ、ね、で何をやったかっていうと、その夢があったんだけど、ライフコーチになりたいっていう夢はあったんだけど、僕はそのグレー企業っていうか自分がやりたくないことを毎日やっていたんですよね、繰り返して、ね、これ大切なポイントなので、ちょっとこれ繰り返させていただきます。僕は夢があったんだけど、ね、その時はやりたくないことを毎日続けてたんですよ。で、論理的に現実の仕組みを考えると、クリス、夢叶いたいんだったらその行動をしないと現実にならないよって。あなた夢があって、その道歩いてないとそこに絶対たどり着けないよ。あなたが向かっているところにその夢の現実がパッて動くっていうのは無理だよって。ね。なんで僕は夢があるのにやりたくないことを続けていたんですか？これ今言うとわかるんですけど、僕は何を信じていたのかっていうことがポイントになるんですよね。僕は好きなことを仕事にするなんて甘いよっていうのを信じていたんですね。好きなことを仕事なんてできないよ。失敗するよ。やりたいことを仕事にしようとしたら悪いことが起こるよ。わかります？僕はその恐怖っていうか、やりたいことをやったら危ないよっていうことを本当だって信じていたんですよ。それがある意味、リアルにこれ深い意味なんでちょっとチンするんですけど、そのブリーフシステムが僕の神様だったんですよね。わかります？これ結構深いんですよ。これ、やりたいことをやるのは無理だよ、できないっていうことを僕は心の中から、頭の中から本当だって信じていたので、そのやりたいことをやるっていう行動はできなかったんですよね。これやりたいことをやったら危ないことが起こるっていうのが本当だと思ってたんですよ。だから、一切やりたいことについて行動を取ってなかったんですよね。これなので、何を信じるかっていうことによって自分の行動が変わってきます。できないんだ、無理なんだって思っていたら行動が取れないんですよね。だから幸せマインドっていうのは何が本当なのかっていう Your belief system、で、ブリーフシステムっていうのは、観念っていうのは、いつも考えていることなんですよね。いつもいつも考えている、自分の頭の中で叩いているチーン、ドラムかもしれないですよね。仕事できません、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 好きなこと仕事できません、悪いことが起きます、悪いことが起きます、悪いことが起きますっていう、このアイディアの波動が自分の脳の中でガンガンガンって回ってるわけなんですよ。で、そうすると、自分のフォーカスしているところが、そこのできないっていうところに移るのが当たり前ですよね。これだから、そのライフコーチとか、こういうのを教える人、教えたいなっていう人はよく聞いてください。possibility っていう言葉があるんですよ。日本語にすると可能性。誰かが可能性を知ること？ね、もう知るんですよね。考えるんじゃなくて、知ることによって、あ、できるかもって思った瞬間、自分の観念、自分が何を信じるのかっていうところで、できないが、できるかもよっていうか、できるんじゃないって、その瞬間に自分の行動の範囲が変わるんですよね。前は僕は好きなことを仕事できないっていう、その可能性がなかったんですよ。好きなことを仕事にできるって。無理だよって、甘いよって親から怒られるし、ね、なんか周りの人からそんなのやめなさいとか言われるし、できないんだって思ってたんですよ。でも、できるんだっていう可能性が自分で知った瞬間、僕の行動がやりたいことをやってみるっていうことを1ミリ一歩ずつ始めることができたんですよね。で、この行動を続けていった結果が今の僕なんですよ。なので、幸せマインドで大切になるのは、この何を本当なのかっていうことを信じることなんですよね。で、これがやる気と結婚してるんですよ。何が本当なのかっていうのがやる気と結婚してるんですね。で、サーファーの皆さんはわかるんですけれども、ね、海の波がないところで、一日中漕いでくださいって言われたら、アホかって言いますよね。ね、なんか見てる忍者さんとかもサーファーなんですけれども、ね、ちょっと忍者さ、今日波ないんだけど、そこでちょっとサーフィングやってきてって。
いや、クリス何言ってるの、波ねえよ、できねえじゃんって言いますよね。でも僕が、いや何言ってんだよって、ね、そんなもっと努力しろよ、やる前に諦めるのかよ、だからお前成功できねえんだよ、ね、波がないなんてそんなの知らねえよ、こげこげこげ、ね、もうこげないと大変なことになるぞって、あすいませんって言って、なんかみんながレミングみたいに波がない海でサーフボード乗ってバーって行って、もっと努力しないといけないみたいな感じで、おい、そこ波ないんですけど、いやでも学校の教育で努力が大切だって言われたんです、論理的に考えるとこれが一番努力が大切なんです、ああ私努力が足りないんだ、違う、努力が足りないんじゃなくて波がないの、いやクリスさん申し訳ないんです、波じゃないんです、私のやる気が足りないんです、やる気があったらもっと努力してね、漕ぎます、波がないのに、じゃそこじゃないのよ、波を見つけて波があるところで漕げばいいのよ、わかる、そうすると波があるからちょっと漕ぐと、お、サーフできるわけよ、乗れるってなって、でそうするとそれが楽しいからやる気が出てくるわけよ、わかる、楽しいからこの努力した結果が、うわー波乗れて世界変わってる、夢が変わってきてる、いいことが起こってる、やったーってなった瞬間にもっとその行動を取りたくなる、これがやる気なんですよね、だからあなたはバカじゃないのよね、努力して努力して努力してね、何年間も努力したんだけど効果が出ないところでまた努力しなさいって言われたらやる気が出ないのが正しいんですよ、でしょ、波がないところでサーフィングできないんですよ、わかる、やる気と行動力だけで成功できたら日本の高校生全員億万長者になってるよ、日本の中学校、日本の小学校の子たち、わかる、やる気と努力だけで成功できたら98% の人たちがマジ億万長者になってるんじゃない、努力だけで成功できる、そんな甘い話ないでしょ、論理的に考えると努力だけで成功している人っていないんですよ、わかる、それ危ないのよ、でも教育的になんかレミングみたいにみんなでなんか波がないところでサーフィングして、いやもっと受験の勉強しないと、もっと頑張らないと悪いことが起こるんですって言って、いや悪いことが起こるっていうか、そこで何にも起こらないよっていう感じなんだよね。